さっき夜ご飯食べてないことを思い出したんですよね。100年ぶりの配信？まあ食べてないです。まあ配信はただ食べよう。そこまでお腹空いてないけど。元気になりました。元気、まあいいリフレッシュをしてきました。そう、お昼ね、まあポテチ食べたんでね。キノコ。キノコだ。こんばんは、とね。そう、めっちゃ雨、すごい、愉快なキノコもある。そう。めっちゃ雨降ってました。めっちゃ雨降ってて、そうですね。まあ帰ってたんで、そうそう。近年まれに見る雨でしたよ。本当に土砂降りだった。気圧がすごかったけど、ぐたってたけど、でも家に帰ってきてからは全然回復しました。やっぱね、外にいたらね、結構聞くけど、家の中大丈夫なんだよね、私。一瞬外にいるだけでもめっちゃ濡れるって感じだった。お腹鳴るかもしれないんですけど、気にしないでくださいね。そういうもんなんだね。建物の中にいたら意外と聞かないんですな。雷は分かんなかった。ちょっと聞こえてない。雷も鳴ってたの。どうもどうも。イヤホン。そう、もう気にしなくていいからね、自分は。あ、イヤホンってそっちね。あ、お腹の音ってこと。こんばんは、高尾です。やっぱね、雨の日は家にいるのがいいね。サイアンです。サイアンです。そう、なんかね、急に降ったけんね、多分ね、傘持ってない人が多かったような気がする。全ての音を聞き流せません。それもすごいな。私ね、
私が日傘持ってたから最悪日傘を差そうっていう感じでした。雨予報ではありました。でもあんまり天気予報最近見ないんだよね。松茸？配信飛んだ？飛んだ？久しぶり。こんばんは。飛んでますか？さっき Wi-Fi 接続したんですけど、なんか雨の日は調子悪いんかな。でも時期によくなるよ。急に私が松茸。え、わかんない。どうなんでしょうか。え、犬好きです。日傘はどうなんでしょうかね。防水わからん。時々さ、なんか晴れと雨がなんだっけ兼用みたいなさあるけどさ、忘れちゃうんだよね。どっちだっけって。とりあえずなんかそうじゃなさそう。でも急な雨が降った時はもう差すしかないよね。でもなんかなんだろう、日本だけなのかな、雨の日に傘を差すって。日本がまあ多いから、雨が降るのが多いのからっていうの。いつ降るか分かんない。夏なんだろう、あれだよね、通り雨が降るからね。うん、そう、やっぱ傘持ってないんだね。まあ人によってよね。Wi-Fi 頑張れ。Wi-Fi 頑張れ。時期にね、良くなるはずなんだけどな。いや、うん、あー確かにジメジメしてるのも、まあ、日本だよね。そうだよ。あー、すぐ乾く。そういうことね。そろそろ設定するか。よし。もうついに ついに設定した。これはあれです、ギガです。ギガ Wi-Fi からギガに切り替えた。 Wi-Fi さんが調子悪い時もあるんですよね。ギガにしたら安定するんだよね。強いね。なんか雨の日よく止まるイメージ。
か言ってね、もう私ねあれに変えたんよ、ギガ使い放題に変えたけん全然いいけど、なんかねこのテザリングしてる方の携帯がすごい熱くなるんですよ、結局は。なんかこっちを使ってるんだけど、なんだろうね、なんか使うのかな、すごい、そう熱がすごくなるんで結局はという感じよ。やっぱりあれやね、使い放題にしたら心配はないけどさ、やっぱり強いですね。強いですね。うん。いや本当。まあそうだよねという感じです。でも新しいね、携帯も私変えたいんだよね。新しいやつに、なんかもうすぐかな。うん、新しいのに変えようと思ってる。10月かな。なんかそろそろ私は今ちっちゃいやつにしてるんだけど、あえて。ちっちゃいのにしてんだけど、もうそのなんて言うんだろう、デフォルトのサイズにしようかなって。みんなと同じ感じのやつ、すごいちっちゃいんだけど、私手がちっちゃくてすごい今持ちやすいんだけどね。そう、あとなんかねあるんだよね、この携帯の仕様で内カメでフラッシュがないんですよ。なんかあとカメラもなんか多分そのメンバーが持っとる方がすごい画質が良くてっていうのもある。画質がいいのが結構羨ましくなってる。頑張ります。そうだよ、画質は大事。自撮りするからね毎日。そんなに古い機種じゃないけどね今持ってるやつは。でもミニにしてるけんその分ちょっとって感じ。そう、内カメの画質外カメの、そうね外カメの画質いいよね。こちらこそだけん外カメで鏡で撮るの結構好き。でも外カメであんまり
自撮りはしたことないな自分は。自撮り、うん、自撮りね。してますね。でも結構外で写真撮るときはやっぱりカフェとかだったらね、ちょっとあれやん。なんでやん、あの子自撮りしてるのかなってなっちゃうんかなって思ったら結構気にしちゃうね。まだたどり撮ってもらうときはいいけど、自撮りのときは結構そうそうそう、例えばね、なんかそうラーメン屋さんとか行ってなんかラーメンと一緒に自撮りしてるみたいな、なんかカフェならまだいいか、そうなんかちょっとね、ちょっとなんかそう芸能とかね、どこかにアップするのかみたいな。誰もね見てないのであれば幸いです。嫌感ない。そうなんだ。結構ね、こう食べ物の写真はよく撮るんで、よく撮る人も多いし、だからその流れでその流れでカシャカシャカシャみたいな気にしちゃうんですよね自分は。自然にで、ちょっとボケてたりね、だからちょっとボケてるわ。努力はありがとう。なんかそう思ったらこれから送るときあれだね、さや頑張ったんだな。感動になっちゃう。ラーメンにスマホ落としたことある。どうなっちゃうんだろう。どうなっちゃうんだろうな。1週間くらいはラーメンの香りがするのであろうか。いやそうだよね、食べる前か後かによっても変わってきます。
落としたことある。それはうわー、ほんとちょうどよく落ちそうだしな。しかも結構浸りますよね多分そういう時って。壊れるんだラーメン。防水だよね。防水は防水でもラーメンは無理だったんか。私今んとこねなくしてないんだよね。自分でもびっくり。私絶対にこのワイヤレスイヤホンをなんかずっと買ってなくて、その理由が絶対に1ヶ月ぐらいでなくすからって思ってて、自分は絶対になくすって1ヶ月ぐらいで。それで怖くて買えなかったんだけど、エサ買ってみたらすごい良くてしかも今んとこなくしてない。結構2年ぐらい経つ。フィットしてるし便利。時々あなくしたわってなるけど、なくしてなかった。名前書いてないよ。ネックピローは見つかったな。だから今ネックピロー2台目なんよ。2台目を使ってる。うん、2台目は猫。あーそうなんだ。やっぱねあれだね、ワイヤレスん、やっぱノイスん、ノイキャンがあるから、なんか新幹線の移動の時もよく寝れる。全然なんか眠れ方が違うね、びっくりびっくり。そう、でも時々ポロって落ちそうになるから、その瞬間に起きる。危ない危ないなくすことにめちゃくちゃもう怖がってるから。なくすことにすごく重き置いてる。優先、ああ優先もういいけどね。優先は安心感があるよね。つなげたらもう音漏れしないっていう。そう、マイクもあるしね。そう、充電とかいらんし。確かにカラオケの時必要。って感じでござるよ。オンライン話し会専用。
確かに。話し会系はそうだね、難しい。明日？そう、明日はなんか緊急生配信がある。どうなんでしょうか。あれ全員なんかな。何も聞かされてないです。全員出演なんかな。なんじゃないかな、わかんないけど。 YouTube よね、 YouTube の生配信です。よくわからんね。多分あれなんだよ、もうメンバーにも秘密みたいな感じ。20時ですね。ねえ、何が起きるのか。配信始まってるよ。ね、なんだっけ、そう。大阪公演、全国ツアーの千秋楽の大阪公演で楽曲のね、なんか決めるみたいなね、なんか企画でみたいな。それを、なんか、違う、抜き打ち企画をなんだっけ、決めるみたいな。抜き打ち企画、抜き打ちってさ、あれだよね。抜き打ちってあれだよね。うん、だからうん、何が起きるんだろうな。びっくりしました。でもね、実際にこう配信見たら、あ、そういうことかないかもしれんし。ということですね。確かに。
明日すでにもう何かが始まってるかもしれないわ。気をつけよう。そういうことかもしれん。ね、ですね。どうなんだろうか。なんだっけ、 YouTube です。 YouTube 体調整えときに、体調ね。リアクション、うん、もう何も深く考えないことにします。そうそうそう、そう、今日は寝て起きて普通に過ごしてたらもう発表されている。平常心がね、大事なんですよ。そう、あとあれや、ヤンマガウェブもなんだっけな、7位までグラビアの撮影ができて、そう今回ね6位だったんですよ。ありがとうございますよ。ギリギリでも、そう前回何位だったっけ、前回もそのランキング内にはいて、だっけ、前回いましたよね、前回で3位か、前回3位で今回6位だ。次はどうなるのか次はどうなるのか、絶対に残りたいということですよね。
そう、もう9月30日までなので、そうですよ、釣られてきました。お、じゃあ山長ウェブをね見ましょう。そう、今月末まで。残るさねえ、もう読めないからな。ねえ、すごいね、全然ランキング変わりますね。なんかふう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 、ねえすごい、もうわかんない。でも今回入っててね、嬉しかった。金さんなんだろうね。ね、ももちゃん1位だったね。すごい。うんうん。ね、そうなのよ。嬉しかったです。そうだね。そうだよね、私たちは追い上げが強いんで。そうなんですよ。うん、有料はそうだね、見た回数は関係ないね、期間の長さですね。イエーイ。時間によって変わります。ありがとう。お腹なら本当にやばい。頑張ります。うん、撮影好きですね。撮影とかなんかこう本に残ったりとかのが好きかな。ねえ。
あ、そう。生写真撮影もすごい好き。ワクワク。緊張はあんまりしないか。新春撮影楽しかったよ。新春また違いますからね。なんだろう、なんかもう自分のためだけの全てだからまた違う感じがありましたけど。楽しみ。シャッター音好き？シャッター音？ あ、延長ありがとうございます。すごいマニアックですね。そうだね、あんまり気にしたことはないかも。気にしたことはないけど、そのシャッター音が鳴らなかったら、あれ？ってなるけど あれ？ちょっと違ったかなって、そんな感じかもしれない そういう気にするとかはあるかもしれないですね。あ、そうなんだ。テンション上がるとかあるんだね。私はその、そうそう シャッター音が鳴らなかった時の方が、むむって、なんだ、カメラの、どうだろうね。すごいスタッフさんとかもすごい褒めてくれる時もありますよ。そう、ただね、そうポーズをとってる空間なだけ その瞬間、変えた方がいいのか 変えた方がいいのか。でも褒めてもらった方がすごいなんか雰囲気が良くなるし、緊張もなくなるからね。そう、大事ですよね。気分が乗るのと乗らんの結構変わるね お互い無言はない。そうだね、お互い無音 線を引いてるって感じ真顔、真顔、どうなんだろうね。グラビアの時は真顔っていうか そういう表情もあるけど、グッズとかそういう系はあんまりないかもね。真顔のグッズあんまないもんね ちょい微笑みぐらいはあるけどね、そんぐらい。真顔しても確かにちょっとあんまり採用されないかもしれない。真顔かわいい。薄め？あ、確かに雰囲気によってかわいそうだよね。イエーイ。
そう、写真集だからまた違う感じかな。そうだね。でも最初の撮影の時は、どういう感じにしたらいいか分かんなくて、分かんなかったけど、だんだんともう自由でいいんだって思ってきた。やっぱ慣れだよね。やっぱ慣れだって思うけど、なんかすごい、なんか研究生の子とかサンキちゃんとか、なんかすごいなって思う。なんかもう上手なんですよ。もう上手だし、なんか自撮りも上手だし、可愛いし、なんかすごいすごい。もうだってライブとかの表情とかもできてるし、すごいなーってもうポテンシャルがもうすごいんだなって思う。そうなのかい。ねえ、私、結構時間かかりましたよ。たまたま入ったら。ありがとうございます。今日もヤンヤンしてるの、ありがとうございます確かに、なんかそうだね、 SNS が時代SNS 時代になってきてから、そっか、まあそうだよね、こう写真を撮る機会が増えたりとか謎になんかあれだけど謎のなんか解明みたいなしてるんだけど、まあそういうのがあったのかな分からんけど、本当ですね、すごいよ。まあそうだよね。気になりますね。早く一緒にライブしたいな。初めて見に来ました。ありがとうございます。
ツボったわ。何に？よいしょよいしょ。確かにね。どうなっていくのか、こうご期待。いや本当にちょっとなくなりそう、やばい。そうだね、まずは明日よ。ははそういうこと。まあ明日になったら分かる。うん、明日水曜日か、早いな。1週間もうね、もうなんか長袖のパーカーみたいな着てる人を見た。もうね、秋を感じてるよ。もう秋コーデ、秋コーデよ。もうまあ暑かったけど。なんかこんなにもこんなにもなんかおもろい。皆さんの反応が面白かった。いや、くせにそう。でもこういう時出ないんだよな。ああこういう時出ないんだよな。お腹すいた。そろそろハンバーガー食べたい。月見バーガーが明日からか。明日はあれだよね、配信
演するか分からんけど。何が起きるか分からん。スケジュールが来たら分かるかな。気になりますな。いろんな場所で月見のメニューが出てるんですね。そんな迷っちゃう。迷っちゃう。月見っていいね。卵系かな。うん、何系が好きかな。ハンバーグが好き。ハンバーグ。ハンバーグ食べたいな。ハンバーガー食べたいな。ハンバーグ。最近食べてないんだよね。同じようにハンバーグ食べたいと言っているメンバーいないかい？ハンバーグ好きなメンバーおるかな。え？まあそうだよね。ちょっと聞いてみます。明日みんなに会えたらちょっと聞いてみるわ。ハンバーグ好きな人いますか。誰かな。言ってた。え？やったねー。でも今日は
もう決まってるんだよね、夜ご飯は。キムチと納豆。今日はキムチと納豆だ。できたらそこにお米も。美味しいですよ。でも本当はハンバーガーが食べたい。でももう納豆の賞味期限が確か今日までだ。あ、そうだ。しかも私は今日の夜ご飯から美意識を高めるって言ったからな。さようならハンバーガー。これから食事です。家系ラーメン食べたいな。そう、この夏食欲がある夏だったな。高尾さやか的にこれは珍しいです。毎年夏はね全然食べれなかったんですよ。顔さやか的によかった。夏バテね、なんかゴールデンウィークらへんで夏バテした記憶。おにぎり1個さえ食べたくなかった。あれは何だったのかよくわからない。何だったんだろうね。それがでもあとあれかもしれない。夏はねやっぱり二郎系ラーメンに救われましたね。やっぱり定期的に二郎系ラーメンを食べることによってもしかしたら食欲が継続されていったかもしれない。
それが今までとの違いですね。あと家系ラーメンも、いろんなラーメンを食べてきました。それかな。来年も食べなきゃ、ラーメン。でもどうだろうか、多分冬も、冬は冬で、あのラーメンはあったかいからまた食べたくなると思うよ。あれ、家系ラーメンって油の多さによって味変わるの？変わるん？いつも全部普通にしとる。味濃いめとかはあるやん。それが、あ、変わりそうだなーと思うけど。え。え。あ、コクが出る。スープの濃いめとかさ、油が多めか少なめかとか。変わるんですね。固め、濃いめ、多め、すごっ、全部。でも私は油はちょっと少なめにするかもしれない、コンディションによって。最近気づいたんよ、私全然なんかなんだっけ、むくむとかさ言うじゃん、むくむとか。それがだんだん分かってきた。なんか確かに日によって目の開きが違う時があってやっと気づいた最近。なんか今日この日なんかすごいまぶた重いなって日もあったり、違う日はなんか軽いなって思った時、なんか写真見て気づいた、これか。でもそのすごいまぶたが重い日に、前日に食べたものは覚えてない。なんなんだろうか。だからまだ原因はちょっと分かってないです。だからラーメンによってなのか。でもそれによってさ、前日に何を食べるかによってちょっと変えれるんで。サーヤもとうとう来たか。何が？え、悪口ですか？胃がもたれることを実感した。胃がもたれる、ああ。胃がもたれる、それはまだあんまりないかもしれない。え、そう、食事メモしなきゃね。でも結構ね、あのメールには送ってるんですけどね。そう。でも最近あんまりね、肌荒れしないんだよね。なぜか。最近は肌荒れしないんだよね。なんだろう、肌荒れっていうか、なんか吹き出物みたいなやつが出てこなくなった。確かにちょっとポテチ、前まではポテチ食べたらとか、なんかポテトとか食べたら次の日には結構吹き出物出たりとかしてたり、だけんずっと禁止にしてて、アイドルになってからポテトのこと。でも最近は
ポテト食べても全然何も出ない。安定したんか、体質変わったんか。ポテチ食べた日はちょっとあのビタミンビタミンのジュースをちょっと飲むようにして、それかいな。でも今日はちょっとまあキムチと納豆でプラマイゼロにしよう。え、そうなんや。なんかでも体調っていうか多分なんか崩した時に出る。体調崩したら出るけど、最近ね久しぶりに吹き出物出た。超久しぶり。でもそう、メンタル崩れた時だからね。名前つけんよ。1週間ぐらいで消えたけどね。でも本当にもうね、めっちゃあの地震っていうかにつながるけん、もうあんまり出てきてほしくない。うん、そうね、気になってしまうよ。なんか喋りながら喋りながら、誰か人と話しながら気になってしまう。そうなのよね。でも食べたいもの食べるのまあ大事だよね。コンディションめちゃくちゃうん。だからコンディション悪い日の画像とか見たらもううってなる。今はハンバーガーが食べたい。でもよかった、ほんと。でもそうだね、でもなんかやっぱり睡眠不足が続いたら結構なんか調子悪くないけどね。睡眠不足が大変だ。寝ること大事だね。月見バーガー配信はしたいね。でも最近ほんとよく寝てる。実家に帰った時本当にほぼ寝てた。こんなに寝たらもう寝れないんじゃないかって思ったくらいに寝た。ウケるって、え、すごいキノコ、すごいキノコ。さやごろうです。さやごろう、確かに。しかも昨日は結構早めに寝たし、本当にいつぶりってぐらいの、いつぶりってぐらいに23時ぐらいに寝た。でもやっぱ実家に帰るとさ、あれだね、なんかなんだろう、なんだろうな、なんかすごい
高尾紗友香という人間になっていく。やっぱ広島におるのとじゃ全然違うんだなと思った。うん、すごい、まあ落ち着くしリラックスできるしね。そう、充電できるんですけど、そうですね、さやごろうになるというか。何なんだろう、うん、そうだね、やっぱり家族いると安心しますね。帰ってこれる場所があるっていうことだけでもやっぱりすごいいいですね。なんかまた帰ってきてねっていう言葉をもらって、そういう場所があるんだなというか、また帰っていいんだというか、うん、嬉しくなった。次はいつかな。今回珍しかったけどね、こんなにこう続けてあるのは。いつもはこう中日に何かあったりしてとかはあるけど、もうないかな、こんな感じのは。確かに夏休みだったかもしれない。あ、なんかポセさん、ありがとうございます。ポセさん、ね、ありがとうございます。ポッセさん、誕生日じゃなくて、分からん。コメント、あ、コメントなかった。なんだろう、ありがとう。
気づいたらもう夜。ポセさんです。ポセ。どうしよう。サイエンシカの日々にしようと。生さん、タワーありがとう。ライオンシカの日々にしよう。ありがとうございます。パチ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 。ぼちぼちのぼち、私は終わりましょうかね。だいぶお腹が空いてきました。キムチの納豆とご飯です。あ、卵も。ラーメンいいな。ね、健康に良さそう。皆さんもご飯食べたかな。やっぱラーメンって健康にいいのかな。健康にいいような、どんなような。お好み焼き、あ、お好み焼きもいいな。お好み焼き食べたい。塩分がね。たこ焼きいいね。たこ焼きいいな。お好み焼き、うん、広島はお好み焼きいっぱいいる。でも今日謎になんか一人でカフェに入ろうかなって思ったけど、いっぱい人がいたからやめた。なんか急にコーヒーを飲みたくなったんですよ。人いっぱいいた。大人やろ。大人
ね。そう、なんかのんびりしたかったんだろうね。そういう気分だったんだろうね。いや、ブラックではない。私は甘いのが好き。うん、まあ、好きなね、そうカフェがあって、なかなか行けないからね。いや、今の気分はアイスかな。いや、カフェの気分すぎるわ。あれ変わった？ちょっといつも買ってるか。買ったか。すみませんね。ではでは、ポセさん、ハムちゃん、キャピーさん、マイセンさん、コッペさん、F 渋谷さん、フジポンさん、セイヤンさん、ルーカスさん、ロックオンさん、立花ハヤトさん、リュウさん、オーサムさん、ケンタロウちゃん、犬ちゃん、ガッちゃん、ディノッツォさん、シンジさん、コロスケさん、メガバイトちゃん、おたてさま、エビスさん、アオちゃん、ヒロトさん、ゼイちゃん、チャッキーさん、ギョーザパンさん、ラクラクさん、大西くん、マッピーさん、猫のおかずさん、りょうさん、たかのりさん、グロッケンさん、ありがとうございます。配信ポストありがとうございます。目が綺麗、ありがとう。ご飯食べましょうかね。私はさやまご飯食べてるんだなって思ってください。あ、そう、もうね、もうごめん、お腹の減りが限界でお腹の減りが限界で、そろそろ。あ、ヤンマガ園長ありがとうございます。顔が綺麗、ありがとう。お腹の音も限界でちょっとさすがに納豆食べながら配信もちょっとあるかもしれん。うまく喋れんわ。ありがとうございます。バイバーイ、ありがとう、バイバーイ。